アメリカ強襲揚陸艦建造中のブーゲンビルから2日連続で火災が、原因不明の火災が起きているとの情報をキャッチしました。今回は建造中の強襲揚陸艦ブーゲンビル火災事故を詳しく見ていきます。アメリカでも火災事故が頻発しています。日本もしっかりと。2023年6月29日、アメリカ本土のミシシッピ州は、パスカグーラのハンティントン・インガルス・インダストリーズ社の造船所で新造中である、アメリカ級強襲揚陸艦の3番艦、ブーゲンビルで火災事故が報告された。今回のアメリカ級強襲揚陸艦の3番艦、ブーゲンビルでの火災事故は、艦の内部で起きたものではなく、発生が確認された直後に、迅速な消火作業が行われたとされ、幸いにも、非常に限定的な部分で止められた模様だ。そのため、負傷者も、これまでのところ、建造作業に従事中であった2名が医療施設に収容されたほかは、4名の作業員が、ブーゲンビルの艦内での処置で済んだとされ、人的な被害も、最低限度で済んだと見られている。ブーゲンビルにおいて何が原因で、今回の火災事故が生じたのかの解明は、今後の詳細な調査を待つほか、ない状態のようだが、今後の建造工事の再開に向けて、大幅な遅延が発生するほどの事態ではないようにも思える。また、今回の火災事故は、ブーゲンビル内でも、非常に限定された区画で消し止められたため、ハンティントン・インガルス・インダストリーズ社の造船所の設備等への影響もなく、その意味でも、不幸中の幸いと言えそうだ。ただし、アメリカ海軍として、不注意のそしりを免れないと思われるのは、この前日の6月28日には、ニミッツ級航空母艦の5番艦、エイブラハム・リンカーンが、母港であるカリフォルニア州のサンディエゴにある、ノースアイランド海軍航空基地で、火災事故に見舞われている点だ。エイブラハム・リンカーンは、ノースアイランド海軍航空基地に停泊中だったが、非常時に使用するためのディーゼル発電機が搭載された区画で、火災事故が発生したとの報道がなされ、実に、連日の火災事故が発生した形である。こちらの、エイブラハム・リンカーンの火災事故も、アメリカ海軍側の報告によれば、発生からおよそ10分以内に、迅速に消火が行われたとされ、艦に与える影響について調査中とされているが、そもそも、同艦には、昨年も、同じような事象が発生している。それは、昨年2022年12月の出来事で、この時は、エイブラハム・リンカーンは、カリフォルニアの沖合を実際に航行中だったのだが、詳細な箇所は明かされていないが、艦内において火災事故を起こし、9名の乗組員に負傷者を出していた。エイブラハム・リンカーンといえば、アメリカ海軍の全11隻を数える大型の原子力航空母艦の中でも、最も早く、最新スルドの F-35 ライトニング2C 型を装備する第314海兵戦闘攻撃飛行隊を収容したことでも知られている。もっと身近な例を挙げれば、2018年8月には、トム・クルーズの主演で、2022年に公開された人気映画の続編、トップガン・マーヴェリックの撮影に協力したことでも有名であり、ミニッツ級の中でも、知名度は高い方に入るだろう。さらに言えば、エイブラハム・リンカーンは、2018年8月から、サンディエゴにあるノースアイランド海軍航空基地を母港に戻しており、太平洋艦隊の所属となったため、台湾有事等のインド太平洋地域のアメリカ海軍の主戦力でもある。それを、艦見れば、日増しに、中国海軍の圧力の増加にさらされている、台湾や日本からしてみれば、
エイブラハム・リンカーンの火災事故は、かなり気がかりな出来事であり、一刻も早い事故原因の解明と対策が待たれる状態だったと言えよう。しかし、何と言っても、アメリカ海軍艦艇の火災事故として、近年、大きなインパクトを残しているのは、2020年7月に、サンディエゴ海軍基地に、改修工事のために停泊していた際の、ワスプ級強襲揚陸艦の6番艦、ボノム・リシャールの一件だろう。ワスプ級強襲揚陸艦の6番艦、ボノム・リシャールは、2020年7月12日に、火災事故に見舞われ、最悪なことに、近代化改修工事を行う、準備の一環として、艦内の消火用の設備が停止された状態であったため、4日間も延焼を続けた。ボノム・リシャールは、さすがに、4日間も延焼を続けたために、艦内部を含み、全体で 60% ものダメージが残り、これを復元するには、少なくとも、5年以上の歳月と、およそ2600億円以上のコストが必要になると試算された。元の強襲揚陸艦としての復元は、こうした時間的、費用的問題から、現実的に困難と判断された、ボノム・リシャールは、残る4割ほどの、無事な部分を生かして、病院船等に改修する案も検討されたが、これにも、少なくとも、1000億円以上が必要と見積もられる。それだけの改修コストを投下することを鑑みれば、一から病院船等といえど新造した方が安価であると最終的に判断され、ボノム・リシャールは、翌2021年4月にアメリカ海軍から退役、解体されて、収益から23年で官暦を終えた。これにより、ワスプ級強襲揚陸艦は全7隻となったが、経過排水量は27、565から28、295トン、満載排水量は40、329から41、684トン、全長 257.3 メートル、全幅 42.67 メートルの規模を持つ大型艦として、今も、アメリカ海軍の強襲揚陸艦の中核戦力を占める。ワスプ級強襲揚陸艦は、艦尾に、L 脚1級エアクッション型揚陸艇を、3隻収容可能なウェルドックを完備し、同艇1隻は、主力戦車なら1両、水陸両用の装甲兵員輸送車であれば、最大3両、フル装備の兵員なら、最大145名を運搬可能とされている。また、ワスプ級強襲揚陸艦は、航空戦力としては、標準で、MV-22 を10機、各種の回転翼機を、合計で11機、AV-8B ハリアー2戦闘機を6機する編成だが、イラク戦争では、同機を、最大で24機搭載する、軽空母的な運用にも活用された。AV-8B ハリアー2戦闘機は2025年を目途に新型の F-35 ライトニング2B 型に置き換えられる予定のため、ワスプ級強襲揚陸艦にも飛行甲板への耐熱加工等の強化工事が順番に施されており、同機20機を搭載する軽空母的な運用も視野に入れている。今回火災事故に見舞われたブーゲンビルはワスプ級の後継艦となるアメリカ級の一隻で、満載排水量は 45,693 トン、全長は 257.0 メートル、全幅は 32.0 メートルの規模の艦体を持ち、2019年3月から寄港され、来年2024年中に就役するとめされていた。アメリカ級強襲揚陸艦は、1番艦、アメリカと、2番艦、トリポリの2隻はウェルドックが廃止され、L 脚1級エアクッション型揚陸艇の運用はできなかったが、3番艦、ブーゲンビルからは、傭兵側からの要望で復活させられている。しかし、ワスプ級よりも、その L 脚1級エアクッション型揚陸艇の収容能力は、1隻減の2隻となっており、
従来考えられてきた海上揚陸能力は、今後、そこまで大規模な上陸作戦の成機が少ないと判断されているように感じられる。そもそも、L 脚1級エアクッション型揚陸艇に収容可能であった主力戦車1両は、今のアメリカ海兵隊では、戦車部隊の運用を廃止しているため、部隊編成上からは不要となっており、水陸両用の装甲兵員輸送車が中心となると思われる。すでに、アメリカ海軍では、アメリカ級強襲揚陸艦の4番艦である、ファルージャの発注を、2022年10月に言っており、現時点では、同級を9隻まで建造する計画と見さされているが、これが、最終的な数か否かも、未定ではある。ワスプ級は、1番艦のワスプは、1989年に就役を行っているため、今年2023年には、すでに、慣例35年目に差し掛かっており、旧ソ連の崩壊後の軍縮の影響で、他の艦艇と同様に、かなり老朽化してきている、感は拭えない。